梅光学院大学のキャンパス内をご案内いたします。私は梅光学院大学4年の田中里奈です。本日はよろしくお願いします。ではまず最初に簡単なキャンパスの説明をさせていただきます。こちらは新校舎です。新校舎クロスライトです。でこちらに見える建物が図書館です。こちらの建物がスタージュスホールです。こちらのエリアはセントラルパークになってます。ではまず最初に新館のクロスライト行ってみましょう。はい、インフォメーションにやってきました。ここでは学生と職員の方が共同で受付などの業務を行っています。私は困ったことがあればすぐここのインフォメーションに来ています。ではまず最初にクロスライト1階のパーネルビータというカフェにやってきました。こちらのカフェではこんな感じのケーキやサンドイッチ、パンなどが売ってます。休み時間やお昼時間などにこちらのパンやケーキを食べています。パーネルビータの詳しい情報や詳細などは別動画で詳しく紹介しているのでそちらもよろしくお願いします。クロスライトの3階にやってきました。クロスライトの2階、3階では学生が講義を受けたり休憩をしたり課題をしたりする場所です。2階3階の教室には全てホワイトボードとプロジェクターがあり、学生はパワーポイントを投影してプレゼンテーションをしたり自由に映画などを見ています。スタージュスホールへやってきました。ここでは毎日の礼拝やクリスマス礼拝、入学式など大切な学校行事で使われます。こちらにある4つのステンドグラスにはそれぞれ意味があります。綺麗なのでぜひ見てください。次に本館にやってきました。本館には1階から5階まで教室が入っています。梅光学院大学には子ども学部があるので保育演習室や調理実習室などの設備が整っています。では次に生協ショップへご案内します。生協ショップではお弁当やおにぎり、お茶やお菓子、文房具やアイスなど大学生活で必要なものが揃っています。本日は生協ショップ担当の浦杉さんにお話を伺いたいと思います。生協ショップはどのようなところですか？生協ショップはですね、皆さんが講義でご利用いただく教科書や自家製のですね、お弁当、それからお菓子や飲料などを販売しているコンビニエンスストアになっております。今ですね、後ろに並んでおります自家製弁当もですね、毎朝手作りで作成をしております。朝のですね、10時半から夕方の4時半まで営業しております。またですね、こちらのパソコンのサポートデスクでですね、4年間大学生協でですね、パソコンをご購入いただいた方向けにですね、修理と故障の対応を行っております。パソコンでですね、何かお困りごとがありましたらぜひ提供ショップまでお越しください。梅光学院大学のキャンパスはいかがでしたか？梅光学院大学は建物なども綺麗で開放感があります。実習や演習などの設備も整っており、充実したキャンパスライフを送ることができます。ぜひ一度オープンキャンパスなどにお越しください。次回の動画もご視聴よろしくお願いします。